名古屋を舞台に野獣と狂犬のタイマン勝負、藤田対杉浦がいよいよ開戦です。二人の間には離婚も因縁もない、あるのは互いの強さを認め合う尊敬の気持ち。でもだからこそ拳を交えてみたい。ファイターとしての欲求を満たすために杉浦隆はあえて修羅場へと向かいます。 GAC ナショナル選手権。後楽園ホール大会で藤田に KO された杉浦隆。だからどうした、やられたらやり返せ、それが男ってもんだろう。 KO され浮き出しになった闘争本能。さあ始まる禁断の同門対決、殴ってしばくだけの聖なる戦いへ。野獣がやってくるリングに丸腰で飛び込む杉浦隆。杉浦200パンド杉浦隆。チャレンジャー最強ザ・ドーベルマン杉浦隆リングインです。剣王からベルトを奪った藤田の隣で杉浦は言いました。俺は強い藤田和幸と戦いたい。その一言で叩きつけた藤田への挑戦状。藤田の答えはもちろん、いつ何時誰の挑戦でも受ける。杉浦に狂気の猪木イズムを見せるチャンピオン藤田和幸の入場です。杉浦をあっさり葬った、人間離れした打撃と常識外のパワー、人の姿をしたモンスター藤田。この戦いに生ぬるい駆け引きなどありえない。単純明快、真の男は黙ってしばき合う。良い子は見るな、野獣同士の恐怖の激突劇。さあ2匹の猛獣が四角い檻に放たれた。 GH ナショナル選手権者杉浦265番の藤田和幸。最強猪木イズムリアルビーストチャンピオン藤田和幸です。レフリー西永修一、選手権者に先立ちまして選手権者藤田和幸選手にチャンピオンベルトの返還でございます。第4代王者藤田和幸の初防衛戦の相手は同門杉浦軍の杉浦隆です。さてこの試合のゲストは中島克彦選手です。中島選手よろしくお願いします。お願いします。お願いします。さて中島選手、まあ、中島選手のこの赤いベルトを持っていた第2代のチャンピオンですけれども、この2人の戦いはどういうふうに率直にご覧になりますか。いや入場からね、緊張感が伝わってきますね。どういう展開を予想されますか、この試合展開は。いやもうシンプルでしょう、きっとそうでしょうね。あ、まあ、見てて多分、はい、ゾクゾクするんじゃないですか。いやもう睨み合いが始まっています。さて山田邦子さん、はい、ついに2人が交わりますね。この時間が来ましたね。もう前哨戦も怖かったけど、いよいよ、わあ盛り上がってます。すごい空気です。睨み合ってます。杉浦選手は睨み合いに付き合わないって言ってたんですけどね。はい、藤田はノアマットのタイトルマッチで塩崎と30分、ああ行きました、塩崎と30分かつて睨み合ったことがあります。そして剣王とも7分と上がりました。でかいな。しかし杉浦、おっと危ない、食らわない方がいい。いやこれは怖い。先生今決めに行きましたよね。そうですね、あの蹴りで前哨戦3発食らって杉浦選手 KO、 事実上の KO 負けですからね。杉浦隆、いや危ないところでした。いやあともうこれは人間ではなくなっています。藤田和幸、人の姿をしたモンスター、片足タックルに行きました。そうです、2人はレスリング出身、共に元全日本選手権王者で、同じ1970年生まれの50歳。レスリング時代はオリンピックを目指した、まあ、同期ですよ ね、 今ね。そうですね、まあ、同じ世代ですよ ね、 そうですね。で先に藤田選手がプロレスに転向、4年後に杉浦選手が転向ですよね。はい、プロでは別々の道を歩みまして、藤田がノアに来てからは同じユニットのため一騎打ちの機会はないと思われていましたが、
剣王からベルトを奪った藤谷に杉浦が挑戦を迫りました。そうですね、あの日あのシチュエーションでしかありえないシチュエーションでしたよね。本当にあのそこに藤田和幸が王者でいて杉浦隆がいるというね、あの展開じゃなければ実現しなかったシングルですよね。藤田さん大きいけどあの寝てからも下でも強いんですよね。中島選手、はい、中島選手だったらこの藤田和幸のような相手とはどういうふうに戦いますか。いやー付き合わないですね。付き合わない、はい、うん、当然睨み合いにも付き合わないということです。いや無理でしょ、うん、ただまあその睨み合ってしまうと何かこう睨み返してしまうというような心理が杉浦選手あるというふうに言っていましたけれども、その辺は中島選手どうですか。いやまあそれは見てて分かりますね。同じユニットだし、うん、同じ、ね、お揃いの T シャツで入場したところがやっぱりお互いの気持ちの、うん、強さというか、ね、そういうのは感じますね。なるほど。さあエルモン押し巻きやっていきます。もう睨み合っただけでも空気が違いますもんね。なるほど、そうですね。大きい、うわー食らってるよね。杉浦隆、同じこのチームにもかかわらず藤田に挑戦を挑んでいった、それはもう純粋なこの彼のアスリート魂とも言えるでしょう。さあ場外戦になりました。まあ、あまり皆さん、はい、結局その剣王もですねちょっと藤田君に打撃をもらいすぎたというようなことだったわけですよね。そうですね、藤田選手に勝つにはやはり丸め込みとかねちょっと変化球を投げた方が勝てるんですよね。まあ正月選手みたいに長期戦に引きずり込んで、まあ、本比べにするとかね。ただそこをしないのが杉浦隆史なんですよね。藤田和幸の土俵で真っ向勝負で打ち合って、はい、前哨戦で負けようがその戦法は崩さない。あの時頭がもうほらサッカーボールがマリのように蹴られたじゃないですか。そんなことをされてもまだ行くんですよね。すごいですね。まあその前哨戦で打撃で KO を負けしたにもかかわらず杉浦選手は戦い方は一切変えない、正面から行くとはっきりと言っていました。杉浦隆というね生き様男のねプロレスラーなんでしょうね。まあ、普通に考えるとこのウェイトの差もありますので杉浦君なんですけれども、その辺は体格差のせいにしたくないと杉浦選手言ってました。どっちが最後に立っているのか、そういう試合になるとこれをお互いに言っています。うわこっちだ。藤田和幸初防衛戦です。剣豪を破って剣豪を剣豪したこの相手になってもらいました。さあ場外乱撃戦になりました。杉浦が防戦一方です。藤田も言っていました、遺恨はない、遺恨はないがこうなったらもうやるしかない、がっちりやる、すごい試合を見せると言っています。押されてますね、もうずっと。ボディースラムずっと杉浦さんやられてますね。中島選手、はい、この藤田和幸のこう怖い部分というのはどういうところですか。中島選手から見て、いやもう存在雰囲気、もう技もそうですけど、醸し出てくるものがありますよね。そうですね、飲まれたらやっぱダメですよ。飲まれたらダメ。ああそれでやはりこのフィジカルですよね。フィジカルの部分も非常に圧倒的ですよね。でも杉浦もすごいですからね。あそうですね、なんだかんだ確かにそうですね、はい、いや本当に怪獣同士の戦いなんじゃないですか。お互い弱いですよね。弱いだけでもね動かないですよね。5分経過、途中央に引きずり戻していきます。藤田和幸、ここまでは横綱相撲か。これ厳しいですよ、これ厳しいですね。これどうやるんだろう。藤田和幸、怪力です。その怪力でハーフボスクラブ、当たり前の技が当たり前になくなる。これって怪獣だからこそですよね。逆に単純な技の方がね、こういう風に絞りがやっぱり厳しいですよね。杉浦が苦しそうな表情、序盤で早くもこの表情です。どうする、はい、さん、はい、藤田の気合がすごいですね。そうですね、杉浦選手にあれだけ前哨戦で圧倒しながらこの本番でもね、もう常に藤田選手が攻めてますよね。
顔つきが違いますもんね、なんかね。そうですね、別人になりますよね。特に今日、はい。そうですね。すごい顔してます。いつものようなね、挑発というかね、時々こう藤田選手、たかが外れたように挑発的な感じになりますけど、それがないっていうのはね、本当に同門対決を大切にしたいっていう心の表れでしょうからね。まあ、それからもう一つは、この杉浦軍の、まあ、いわゆるそのボス同士の対決というところもありますよね。ラストボスと大ボスですよね。まあ、当然杉浦からすれば、その藤田に負けるわけにはいかないわけで、そういう意味だね。そうですね、やっぱり杉浦軍ですからね、リーダーですからね。そこら辺の意地もあるでしょうね、はい、おっと杉浦隆が反撃に出てきます。ビッグレッツ、そして2アタックです。ようやく杉浦らしい展開です。お座り込んで藤田和幸にエルボー。2人ともすごい汗かいてますね。そうですね、杉浦はリクライトに藤田和幸、あるいは杉浦隆の汗が照らされております。その汗がほとばしっていく。杉浦隆が何でいきます。叩かれながら立ち上がろうとする藤田選手、垂れ強いですね。いやでもすごいな。剣王戦でも剣王のキックを何発も受け切りました。胸板じゃなくて脇とかで見えましたね。突き飛ばした。胸板を突き飛ばす。あ、杉浦はどうするか。前に出てくる。うわーっときた。杉浦も前に出ます。ノーガードです。あ、これ効いてましたね。すごい音が会場に響いてますね。中島選手、藤田の打撃はどうですか。やられた分返しましたね。あー、一発で。うわー、その一発で流れを変える破壊力があるのが一発持ち込んでいる。おっと、レフリーがちょっと顔がぐにゃぐにゃだ。もうあ、レフリーを突き飛ばしました。そう、実際中島選手一発張り手でね、試合を決めそうですね。中島選手だったら、この藤田和幸とだったら、この打撃やり合いますか。突き飛ばしちゃダメだ。やらないですよ。やらないですか。さっきも言ったけど、やはりそれはこの奪われてしまうという部分ですよね。そうですね。しかし杉浦はやり合うという部分を選択しています。さあ、それがどう出るか。戦い方は皆さんそれぞれですよね。そうですね、ラリアットをね、合わせていきましたね。危ない。おっと、足を取った。よし、さあ、この時を待っていたか。これがあります、アンクルホールド。次逃すな、これを。これがありますね、井上さん。そうですね、これだったら体重差関係ないですからね。ちょっと野獣藤田が苦しそうな表情、不満の表情を変えています。山田さん、いいですね、これね。いいですね、入ってますね。これは逃したくない。かなり曲がってますが、かなり曲がってます。かなり曲がってる野獣が。さあ、生き耐えるのか、耐えるか。ふざけろ。野獣藤田が、ここで決めたいですね。杉浦渾身の力を振り絞ってくる。藤田、やっとタップしそうだが、やばい、耐えます。耐えて、もう少しのロープ。しかし汗がもう尋常ではない。汗の量が尋常ではない。した痛みに耐えて油汗が出てきましたね。ポジションが結構回ってた。まだロープは届かない。なんと杉浦も力が入ってきた。力が持ってきた。野獣が悲鳴を上げている。さあ、これ動かないとレフェリーに止められてしまう可能性もありますからね。ギブアップしませんね。ギブアップするか。いやー、それでもノーと敗北を拒絶した。いやー、藤田耐えた。これ足結構ダメージが、足が来るでしょう、ね、残ってるから。あ、曲がってます。足曲がってますね、ちょっとね。 GAC ナショナル技がかかっています。チャンピオンは藤田和幸。立てない。くそ、
邪魔だ。勝つかそれでも。うわーすごい。おー急角度のジャーマン。藤田選手苦しそうですね。やはり足が効いてますね。中島選手いかがですか。いやこんな苦しそうな、うん、藤田を見るのは初めてなんじゃないですか。ローアのリングでは。そうですね。杉浦立てるか。足が破壊されているか藤田。杉浦いけるか。杉浦もダメージがある。杉浦いけるのか。どんな怪物でも痛いところ痛いですね。そういうことですね。さあどうだ。左の膝あるいは 足ですね。ちょっと足はサポート外しています。杉浦隆が嫌いでいていた。トラリアット汗が汗が飛び散るラリアット。それは食らわない。力任せで倒していった恐るべき藤田和幸。強引にもう行ってますね。良くない、この形は良くない。ちょっと杉浦隆がうつ伏せになってしまった。ここから容赦なく顔面蹴りが飛んできます。いやその前にビーストボムでしょうか。これは食らったらダメですね。やってしまったビーストボム。いやホールに行かない。危ないぞ。やっと来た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 顔面蹴り来た来た来た杉浦ガン。杉浦の脳が揺れます。邪魔だよおめえさっきからよ。レフリーを突き通してもうスイッチが入っています。藤田和幸スイッチが入っている。すげえ杉浦まさに一勝中。おお杉浦オリンピックのセンスラム起死回生。山田さん返しましたね。返しましたね。どっち勝った方が勝つんじゃないかな。中島選手いかがでしょう。いやもう次どっちからやったら終わりそうな感じですね。そういう感じですね。いやもう限界ですね。杉さんも顔が腫れてる。藤田選手はパワーボムからホールに行かずあえてね蹴りで仕留めようとしたところにちょっとね狂いが生じてしまったかもしれないですよね。藤田も口が開いてますね。50歳の2人が一心不乱にしばき合う。さあいった猛獣同士肉食獣の真っ向勝負だ。始まりましたね。来ましたね。ここからこれしばき合いどつき合う。これがこの2人の戦い。まだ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 だ。2人とも全くかわさない。ノーガードの打ち合いですね。右の方を打たれたら左の方を出せという聖なるファイト。嫌な音がしますね。まだ行く。ゴツッという音がしています。張り手。うわっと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 。グローブみたいな手ですからねこれ。中島選手、藤田の張り手危険ですね。両方やばいでしょ。両方やばいですね。はい、もう見てて笑えてきますよ。受けたくないな、この受けたくないな、何これ。もうこれ声援とね、歓声が制限されているということで、場内にはね、すごい衝撃音が響いてますよね。快音が響きます。15分経過、倒れない。杉浦も返していく。ちょっと杉浦選手頭動いてるんで危険ですね。藤田選手は動いてないですね。いや杉さん危ないな。これ相当揺れてますね。藤田選手ブレてないですね。あすごいピンタ状態になってますね。杉浦選手杉浦膝ついた。しかし立ち上がってくる力が。もう本能でしょう。これは戦い男の本能だ。まだ打ってくる。ちょっと杉浦選手力が入ってないですね。もしかしたら脳震盪を起こしてるかもしれないですね。しかしそれでも杉浦それでも前に出ます。もう首筋が紫色になっている。目がうつろになっています。杉浦よしょ。それでも張り手を出します。藤田も
藤田も我慢しています。藤田も我慢している。ただ倒れないですね、2人とも意地で。中島選手、これだけ打ち合うとどういう状態になるでしょうか。我慢すぎるな。フックを出したんですけど、そうですね。あ、カウントが進んでいる。返した。まだ終わらない杉浦、終わらないぞ。あのフックでも倒れないんですね、藤田選手は。そうですね、ナックルですよね。もうここ一番のナックルでも倒れなかった。そうですね、剣王選手とか中島選手とか、あれを食らってね。天気予選スラム。すげえ。ここで野獣を投げ切った。しかし入りません。わあ、吠える。これはまさにリアルな怪獣映画。さあ、2匹の肉食獣。おお、藤田選手嫌がり始めましたね、打撃を。おっ、杉浦が当たらず、やばい。サッカーボール、お返しした。来て、アドリー顔面蹴り上げた。藤田ダメージ。藤田ダメージ。今完全に頭部を蹴りましたね。あ、藤田が失神しているか。杉浦カバーにはいかないか。失神してますかね。ちょっと意識が。藤田の表情どうでしょうか。今目を閉じているようにも見えましたが、朦朧ですね。フラフラッと立ち上がった。そこへ寄せるスラム。頭から真っ逆さま、藤田やめる。杉浦が執念で藤田を沈めた。すごいな、これ。打撃ではなく、あえてオリンピック予選スラムで沈めましたよね。そうですね。2人ともオリンピックの予選でね、涙を飲んでるという部分ではね、レスリング時代の思い出、そして20年以上のドラマがね、ここに結実しましたよね。杉浦も、あっと白目向いてますね。ちょっと危険な状態です。白目ですね。中島選手いかがでしたか。いや、もう熱い。もうやっぱこう今のノアはこういう、ね、ノアにしかない刺激がね、やっぱあるからいいですよね。まあどっかのね、しょうもないユニットとは違いますよ。藤田が失神してますね。白目向いてましたね。白いですね。ちょっとなんか見た方がいいですね。山田さん、はい、ここまでやらなくてはいけないのかという、そういう試合でしたね。まあ、小細工なしで、まあ、正面からぶつかってどっちが強いか本当にやりたかったんでしょうね。そうですね。素晴らしい、杉浦さんもおかしいですね。顔ちょっと今ちょっとおかしいですね。覚えてないんじゃないかな。大丈夫かな。杉浦隆が今赤いベルトを手に取りました。杉浦隆は初代チャンピオンでした。さあ、第5代チャンピオン杉浦の元にベルトが戻ってきました。長い年月経ちましたけど。そうですね、戻りましたけど。うわ、これはちょっと、あ、担架ですね。これは担架が、担架ですけど、重いから運び込まれました。どうやって早い方がいい。同門対決、同門対決でここまでやらなくてはいけなかったのか。そこにはやはりその背景には2人のレスリング時代からのストーリー、入り組んだ思いがあるはずです。はい、強さを求めて2人ともプロレスに来て、強さを求めて、まあ、こういうふうに巡り合って、強さを求めてこういう結末が出たというね。やはり強さを求めたからこその結末ですよね。仕方ないですよね、これは。まあ、お互いにこれはもう覚悟の上で戦っていたということですね。どうやって乗せて誰が持ってくるの。すごいよ。藤田和幸が全く起き上がれません。完全 KO 状態。くしくも前回の高良健とは全く逆の光景であります。最後にリングに立っていたのは杉浦隆でした。落とすな、落とすな。あの藤田和幸が単価送りですよ。中島選手、はい、かなり中島選手自身もこうゾクゾクするような感覚があったと思うんですけれども、いかがですか。
いや本当に怪獣対怪獣だったなと思いますし、はい、逆にこの試合を見るとこの後の杉浦君という存在が怖くなりますよね。なるほど、そうですね、どうやってこの後の杉浦君どうなるんだろうなと、同門対決とか、ね、同じユニットの対決って、はい、やっぱこういうそういうのがあるので、そうですね、この後の杉浦君はちょっと怖いですね。はい、まあ、でも中島選手もやりがいありますよね、それはね。うん、さっきも言ったけどやっぱ今のノアはこういう刺激、うん、いいと思います。あ、マイクだ。藤田ありがとう。藤田ありがとう。そして名古屋のみんな大変な時期にありがとう。サクベルト取っちゃったよ。俺2冠だよ、2冠。サク、桜庭がマイクをつかみました。おめでとうございます。おやおや、似合うね、欲しいな。欲しいな。あんたこの間このベルトで KO に負けたばっかでしょ、あんたねえ。よし、じゃあもうみんなのいるからね、じゃんけんで勝ったら挑戦受けてやるよ。じゃんけんするんですか。じゃんけんで挑戦権が決まります。最初はグーじゃんけんぽい。勝ちました、桜庭和志、勝負強い。これがスターか。やるんだ。杉浦選手が言い出したことですから。そうですね、これは断れない。しょうがないね。じゃあこのベルトかけてどっかでやるよ。みんなよろしくで、ね、この二人らしい何か決まり方。そうですね、あれだけ、ね、あともう一試合、 GHC のノアの試合が、 GHC のノアの試合が残ってるんで、みんなしっかり活目して帰ってほしい。今日ありがとう。杉浦隆が地元名古屋で GHC ナショナル王座返り咲きました。次の相手は桜庭和志です。かなり余裕のように喋ってましたけど、杉さんもボロボロだと思いますね。フラフラでしょうね。よかった、素晴らしい、素晴らしい試合でした。さて放送席、中島選手はここまでになります。中島選手どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。さてこの後はいよいよメインイベント、怪獣対決は杉浦隆が制しました。6月6日埼玉スーパーアリーナメインアリーナにてサイバーファイトフェスティバル2021開催決定。 DDT、ノア、東京女子、がんばれプロレスの4団体がプロレスの魅力を伝える DDT VS ノア、刺激的な対抗戦も決定。サイバーファイトが送るプロレスフェスティバルを見逃すな。チケットは各種プレイガイドにて絶賛発売中。